今日の配信でカラオケできるようになる気がするんだけど、私だけ？そういう気がしてるのは私だけ？だからとりあえず、わかんないかもしれない。多分このままうまくいけばって話。B4 になればねいいっぽいです。そう、4になればいい。もうあとワンランクかな。ちょっとさすがにちょっと爪がガタガタすぎるかもしれない。ちゅうことで、こっちはまだジェルネイル残してるんですけど、ちょっと自分の爪だよ感が出るのに気がかってきた。今からマニキュアを塗って あ、よいすごい健康的な色に見える。マニキュアを塗った後薬を飲んで日記を書いて絵でも描こうかなっていうね。あとジェルネイルをずっとしてたからもうめちゃめちゃ爪が弱くて、いろんなものに負けちゃうので、爪強化でマニキュアをしないと。ね、OK。いっちゃんさん、キノコしっぽさん、きのこありがとうございます。きのこ、あのねさん、きのこありがとうございます。あれはね、塗り絵なんですよ。カフェにね、今日カフェに行ったんです。そしたら塗り絵お自由にどうぞみたいな、ちっちゃいけどめっちゃ素敵な塗り絵があって、そう、そんで、そんでって感じ。塗っただけ、あんまり塗ってないけど見えるんですよ。そうそう、私はね描いてないの。そう、いくつかさ、書いたのみたいな、ね、あんな素敵なのを書きたいものですよね。
梅田のモーニング行ってよ。モーニングトーストを追加無料キャンペーンやる。そうなんだ。私モーニング行ったことないかも。松葉普通に揚げてるだけ。確かに子供のなんかキッズ小学生たちが書きましたとかさ、塗りましたとかさ、キッズコーナーみたいなね、いいですよね。あれ私も好きなんですよ。あれたまにとんでもなく配色がエコッホみたいな、とんでもなく配色が最高の子がいるんだよね。逸材がな、まだ眠ってんだよ日本に。未来は明るいな。まあ、リキュアも塗り絵みたいなもんか。そう、メイクも塗り絵みたいなもん。正直言えば。オムライスさん、これ何？リス？リス、ありがとうございます。リスだよね。暑いかもしれない。ちょっとだけよ。よいしょ。うん、乾くのめっちゃ早。夜涼しくない？夜なんかさ、湿っぽいからさ、涼しいんだけど暑く感じちゃうんだよねって感じ。どっちかというとみたいな。けど涼しいね。今日長袖だったもん私。インチさん、ろうそくありがとうございます。くしゃみでそう。27度だったね。そうなんだ。サミズチロウさん、レター、ラブレターありがとうございます。いや長袖でねもういけたんだよ。ちょっと暑かったは暑かったけど、やっぱ着たい長袖のお洋服があったからそれで行ったんですけど、
あれはね、塗り絵なんだ。あれは塗り絵なの。あ、テロップレスなかった。何しようかな。テロップ出せたかな。これ出せてない。Google で翻訳する前に自分で考えてる。翻訳するだけでさ、写してるだけじゃん。そうだから、自分で書きつつ、日記は英語でなんて言うんだろう。ダイアリーじゃない。日記。ダイアリー。Yes。見て、かわいい。この髪色大好き。これはたまたま。マッチで違うものを探しに、どこだ、100円ショップに行ったんですよ。何探してたんだっけな、なんかを探しに行ったら一目惚れしちゃって、これに。そう、かわいいよね。今日は2023年、4月4日。もう4日ですか。早いもんですね。
ハゲ付きの日記帳？そんなの使わないんですよ。そんなやばいことは書いてないんで、はい。今日はMet and Lunch with lunch.その後、デスノートじゃないんでね。めっちゃでもね、なんか3年分つけれるやつとかめっちゃあったんですよ、日記が。去年、なんかその365日5ページあるんですけど、例えば9月4って書いたやつが。で、その9月4っていうページに5行あって、5行じゃない、その 5枠あって、5年。使えるみたいなやつとかめっちゃあったんですけど、そんなに続くかなと思って、とりあえず一冊続けてみようと思いまして。でも全然違いますね、本当に。うん、日記なんて書けない。日記書いていこうよ。Art is art。 こっちにこのラムちゃんに今日会ったことを日本語でね書くんですね。
気は書けますよ。意外と何かしらあるよ。みんな書いてみな。でも今ね、日記アプリとかあるから、アプリがやりやすかったら、ね、アプリとかも全然あるし、まあ、飽きちゃったらアプリなんか消しちゃえばいいしね。どこあんまり書かない、あ、そういう感じ。男女によって、でも学生の頃私の友達書いてたよ、日記。ギャンブル日記にします。それはそれで反省するからいいんじゃない。今日は使いすぎたとかね。反省するからありなんじゃないかな。I met Karen again today.毎日家計簿つけてる。今日50円合わない。おもろ。夏休みを毎日ね書かされるよね。私はあの毎日一行日記っていうのはちょっと苦手でした。あれだって意外とさ、夏休みなんて同じようなことばっかり。今日は宿題やりました、今日はいとこと宿題やりました、今日はおばあちゃん家に行きました、今日はいとこと宿題やりましたみたいな。本当にそうなの。でしかも一行日記なんて書き忘れるからさ、ね、1週間まとめて書くみたいな。ね、しかも天気とかも書かなきゃいけないからさ、もうなんか晴れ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 みたいな、もう私が生きてたら晴れみたいな感じで、もう全部晴れにしちゃったよね。うん。Drunk coffee? 一行なんてそんなに優しくない。一行日記っていうのあれにつないの、一行日記ってなかった？もうなんか縦に一行ね、何月何日みたいな、もう日付も自分で書かなきゃいけないんだけど、こうやって一行縦にまあ30日分ぐらい、夏休み分ぐらいあって、で最後のページになんか今年の夏休みの思い出の絵日記書かなきゃいけないみたいな。一行日記はね、意外とね最後まで残る代物なんですよ。そうあるの、そういうのがね。
drinking coffee at この年特有かな。もうね、地方に住んでるいとことかも一緒のやつ使ってたりして、もう本当に見開き1ページぐらいの薄い紙なんだけど、紙のこう折りたたまれたやつなんだけど、まあ、2、3ページぐらいかなあるやつって、このぐらいの夏休みの思い出とか書いてある、確かちょっと忘れたけど表紙は。夏の友みたいな、うわ、ありましたありました、あれがね結構ね、あれ結構でかいんですよ。しかもさ、なんかさ中学生になったらさ毎日自習1ページだから計30ページやりなさいみたいなあって、だからそれをね、ね、それはなんかもう自習ノートってさ、やっぱり自習してればいいわけじゃないですか。だから自習と化して他のあの、例えば夏の友だったり計算ノートの計算とかは全部自習ノートに書き込むっていう新手な感じでやってましたね。うん、並行しちゃうみたいな。そうなんです、私最後まで残しちゃうタイプだから並行しないと間に合わない。なるほどね。なるほど。10年ぐらい手の子供の遊びの課題になっちゃうのかな。確かにね、日記の字を大きく書いてページを稼いできたせいで今もいいね。私日記とか作文とかはめっちゃ実は得意なんだよね。だからさ、読書感想文とかさ、うわー読書感想文マジだりーみたいな、みんなもう読書感想文うまんねーみたいなさ、とかさ、国語の授業で作文、このお話を読んで作文を書くみたいな、でめっちゃあったんですよ。けど私結構余裕なタイプだった。それは数学とかがね苦手な分。 Why are you drinking? 見ながらね、こちらは読んでた本を、こちらは読んでた1、2、飲みながら、ながら1、2、3、カフェで、作文は重い、頭に思い浮かんだことをブワーって書いていけば埋まるじゃん。
that. なるほど。読書感想文でイヤイヤ書いてるのなんか賞もらえた時の気持ち。それはそれでいいんですよ。それはそれでね。私も読書感想文でなんかもらった気がする。マジで覚えてないけど。もう何でさ、なんかやっぱいろんな表彰されるじゃん。夏休み明けとかって特に夏休み明けとかってさ特に、しかもうちらさ全校割といい賞を取ったら全校生徒の前でさ全校集会っていうかなんかあの夏休み明けのなんか集会とかでじゃあ表彰しますみたいな感じで全校の前で表彰されるのね。マジで嫌だよね。もうせめて教室にってなるよ。あの結構みんなが取ってる賞とかは教室で表彰されるんですよ。例えばなんだろう、夏休み明けじゃん、夏休みの課題を出してみたいなとかあったんだけど、結構いい賞を取ったりとかしたらさ全校生徒の前で発表されるの、むっちゃ嫌じゃない？むっちゃ嫌だった。むっちゃ嫌だよね。すごい光栄なことなのわかるし、人がさなんとかなんとかさんって言ったような、ウィーおめでとうとか言うのはめっちゃ楽しかったけど、うん、そういうのって意外とね思春期の子はすごい嫌だよね。平成以降ですかね、親戚の子もそんなこと言いました。なんやろ、表彰、表彰ですか。理科の自由研究的なのガチすぎてるのか、なんか表彰されたこと、理科の、そう、自由研究とかはさやっぱりさすごい賞を取ったりとかしたらマジで全校生徒前で何々さんとか言われてさ、はいとか言ってさ前に行ってさ、うわめっちゃかわいそうって思いながら、いやおめでとうだけどさ、みんなマジでどう、まあ、あの野球部が大会で優勝しましたとか、あと部活でとかは結構もうしょっちゅうやってるからさ見慣れてるし、みんなもその人たちもやり慣れてるしっていうのはあるけど、夏休みのやつとかさ、いや、しょうやだよね。習字のやつ、そう、私習字得意だから割と習字だよね。習字得意な人って割とさ習字で呼ばれるくない？そうだよね。そう、習字で結構いい賞取ったら全校生徒の前で発表されるんよ。習字って結構みんなさ賞取るからあれなんだけど、だからクラスで発表されることが多いんだけど、マジで県特選とかに選ばれたら全校生徒の前で発表されるのね、表彰されるのとか、絵のやつ、絵のコンクールとか。私意外と習字と絵の表彰を受けました。その代わりご教科が
あのもうもう全然ダメでしたね。ま、ねやっぱりバランスって取れるんですわ、取れるんですわって取れるもんですね。本当に。なんであんな呼吸ができないのか自分でももう不思議になってきましたよ、中学校から。A 文字と硬筆、 A 文字と硬筆ね、小学校まで、いや中学校もあったっけ。まゆちゃんくまありがとう。そうなんですよ、そうなんです、ありがとう。写真コンセテストとかあったの、すげえ。体育はいつも5でした。あ、そうやね。なんでね、やっぱ5教科って難しいよね。そういうことにしとこう。We read a book.Some coffee and drinking tea. まひるちゃんハートありがとう。きのこもありがとう。オール5はね、多分ね、先生たちがオール5の子を作ってない気がする。オール5だったらそのね、ああもうこれでいいかってなるじゃん、やっぱり。あの、ね、相当頭がすごいいいかったり、まあオール5みたいな時もあるかもしれないけど、やっぱりずっとオール5の人っていないんだよね、存在しないんだよ。上を目指せないじゃん、オール5取っちゃったら。このまま続けるぞっていうさ、あれはがあったらいいんだけど、オール5ですみたいなさ、なられたら終わりやんか。もう上を目指すためにもな。どこで At a cafe. At a cafe. Together. Together.うん、英語苦手だから選択して英語がない高校を選んでいい、それもいいと思います。日記に書けるか、あのね、英語で全部書いてんの。I write my
right I write my diary in English. で、自分が書いてみて、それを赤ペンで訂正してるわけですね。仕事してから今日何日とか書いてるからね、いいですね。やっぱりね、日記とかあると今日何したっけな、明日何するべきかな、これ明日も明日やることっていう項目もあるの。すごいよね。業務日記も書くのめんどくさい。うわ、もう日直日記でさえめんどくさかったのに。絶対めんどくさいよね、日記なんて。すごいわ、みんな。みんなすごいわ、本当に。私、毎日同じことができないっていうね。したくないんだよね。なんか、すでに違うことしてたくて。じゃないと落ち着かないの。こういう人間っているんだよね。芸能人の皆さんなんて絶対そうだと思うよ。20代を仕事ぶるので精一杯だったらそれでいいと思います。 It was 資源を出してください。 It wasWhat's up? Good day. Man. Had lunch.気になりすぎて気軽に外出れないのじゃない。髪暗くなってるやん。そうだよ。ここにいらっしゃる方に質問があります。21から始まる演劇チケット現場だけみんな発見、今から発見の方もいるのかな。発見はね、それぞれなんて説明すればいいの、やりたいところがね、やりたいところとかできるところで、なあ、どうやって、そっか、日本に来てセブンにね、コンビニに行ったらあれだけど、なんて言うんだろう、現場に来たら教えますよ。あら、すごい。
そうね、セブンイレブンあるので。ね、韓国は、韓国ってさ、セブンイレブンとかあるの？あるよね。あったわ。私行ってないけど、友達が、あれ？何があるのかわかんないけど。8階。8th floor. You can come to Japan and get a ticket at 7-Eleven on the day. You know what? Okay?セブンイレブン에서발권이가능합니다とかって발군이가로갑니다発見が可能です。なるほどね。これどう？明日は間に Tomorrow we will have practice from noon to night. 昼から夜までって noon to night って言うんだ。皆さん眠かったら寝てくださいね。あ、爪ちょっとさ健康的に見えるの分かる？しなければならない。見る。参加する。
一階でうろついてるとエレベーター乗ってくださいって言われるので大丈夫。そうなんだ、それはいいね。はあ、さあ、アドリブはねやりません。何かが起こった時に対応するのがアドリブだという是枝さんの演出なので、うん、オッケーなんじゃないか。うん、トゥナイト。いいんじゃない、と思う。見せて見せたもん。Tomorrow, I'm going to have rehearsal from noon tonight. Noon tonight.今日は こんばんは。やばい、今日めっちゃ眠いかも。だって12時半だもんね。そりゃ眠いよね。いや、そりゃそうなんだよね。よく考えたらね。
スムデカデさん、キノコありがとうございます。毎日深夜1時起床だよ。なんで明日ももうね、お稽古です。頑張りますと。うっ、オッケー。これ、これいいな。今日これ買ったんです。フリクションの4色ボールペン。テンデレレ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 レテレテテテレテテレテテテテレテテレテテテテテ。それは何？ツルルニュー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 。フリクションってさ、ここだけ色変えれるやつないのかな。なんかさ、それが見当たらなくてもうこのこれにしたんだけど、なんか私今さ、筆箱が、筆箱ってペン系がこれなのね。そう、ペンケースがさ、これなので、もう持ち、なんて言うんだろう、なんか布系のやつに、布っていうかに、柔らかいやつにしてたんだけどさ、それだとなんかあの不意にこのこれ、ここが押されちゃって、不意にで、そのペンケースのさ、ここの部分が真っ赤になるっていうね、事件がもう何回も、もう小学校からずっとね、まあ、やっちゃうじゃないですか。柔らかいとそうなっちゃうんですよ。でしかも私荷物多いから、もうね、それが防ぎきれないから、もうか硬いそのハードケースにしちゃえばええやんっていう、いうことですよ。そういうことでした。ペン先に蓋つけて、蓋つきにねしようかと思ったけど、やっぱ蓋つきよりこっちのが、しかも今日無印で、やっぱ定規とかハサミっているなと思って、ミニカッターにしようと思ったけど、やっぱカッターって結構リスクが大きいじゃん。だからハサミにした。無印、全部無印、無印オーナーだ。私割と無印オーナー、無印のこのね、透明の感じが全部好きなの。だからもうこのシャーペンもこの感じも好き、すごく。そうだから白。これはタオちゃんがくれたチョコレートの匂いがするチルルチョコのボールペン。これはね、最近愛用してます。お稽古頑張れる気がするから、これ愛用してる。いつもあと何言うて、これでしょ。でもフリクションじゃない方がいい時もあるから、無印のこのこれってで、シャーペン、これは結構大事。オレンジペン、これ結構なんやろ、見やすい。
さ、こうやってオレンジだと結構見やすいから入れてる時が多い。あとこの4色の中にさ入ってないから、ね、赤とかしか、あ、ちょうどいいわ。これで持ち歩こう。これ入んないじゃん、これもしかして。オッケー、完璧だ。じゃーん、シャーペンの芯は B 世代、シャーシンは HB。 いやこれね、適当に買ったんだよね、正直言って。なんか HB のやつだったけど、私は 2B を使ってた、ずっと。なんかさ、0.25 とかの細い、ね、細いこのシャーペン使う友達とかいたんだけどさ、だし細い方がね、見、なんかその書きやすい、見えやすいんだよって言ってたからさ、じゃあ私も細いの買ってみようかなと思って、1個中学の時に 0.25 買ったの。したらもう折れるは折れるで、すごいすごいさ、うわ、私向いてないわと思って。やっぱり書いてるし、書いてんのに折れるしさ。そうだし細いから、そのノートにガスってやっぱ文字が食い込むわけね。その感覚がすごい苦手だったから、やっぱ 0.5 だわと思って、ずっと 0.5 を愛用してた。彼の影響ではないですね。重視はね、結構あたいらの世代だともう何でもあるんですよ、最近無印って。例えばメイク用品もあるし、かと思えば、まあ、生活用品はあるじゃないですか。かと思えば文房具とか筆記用具とか、そのレターセットとかも全部揃っちゃうし、かと思えば植物も売ってるしみたいな。そうだから、無印行けば何でも揃うっていうのがでかいかも、私的には。だから結構友達のプレゼントとかに、その無印のちょっといいやつをプレゼントしたりみたいなね。めっちゃ喜ばれる、結局。無印のさ、賃貸もあるのよ最近、知ってる？無印ホームみたいなさ、無印で作りましたので、無印がその買い取って、そこを無印良品でこう改良して埋め尽くしてっていうね、幸せのを詰め合わせみたいなお部屋があるらしいの。よくない？あと無印ホテルとかある、確か。無印のものだけを使った無印ホテルみたいなのもあるし、賃貸なんかリフォームしたらしい、その昔のものを無印がリフォームしましたみたいな。そうすごくない？めっちゃいいらしいの、それが。それがめっちゃ TikTok で話題になってた前、無印賃貸とか言ってめちゃめちゃ話題。そうかと思えばお菓子めっちゃ美味しいし、でしかも無印だから割とその着色料使ってないとかが多いから、私も割と無印のお菓子食べちゃうみたいな。そうなんですよ、結局ね。無印の
野菜チップスとか、私はなんかクッキーとか好き、あとチョコがけいちごっていう、いちごのフリーズドライっていうのかな、あれ、そう、乾燥したいちごをチョコで覆ったよっていうやつがあって、それがもうマジでいちごチョコのリアルいちごチョコって感じ、めちゃめちゃ美味しいの。それホワイトチョコとさ、普通のチョコがあるんですけど、私はホワイトチョコ派、違う、普通のチョコ派で、めっちゃ美味しい。 あと抹茶チョコもある、あれ美味しいよ、ちょっと食べてみて。甘いからさ、甘いの好きな方もいいし、でもいちごの甘酸っぱさもあるからあんまり飽きない。そう、あとね、あるとこはあるんだけど、ガトーショコラめっちゃ美味しい。ガトーショコラ美味しいんだよ。でもね、無印のミルクティーも大好き。無印のミルク飲み物も美味しいですよ。もう全部無印不況協会みたいになってるけど、もう本当に最高。無印のカレーめっちゃ美味しいよ。カレーキットとか、そのお料理キットみたいなのもあるから、例えば一人暮らし始めたばっかりとか、料理あんまやったことないけどやってみたいなとかって人はマジで無印お料理キットはめちゃめちゃ丁寧にもう多分これを入れて、あと鶏肉入れるだけとか、そういうの多いから、無印の iPhone ケースとか出ないかな、ないのかな、無印の iPhone ケースってね、もうもはや出ててもおかしくないよね。わっ、え、あ、うん、なるほどね。あるわあるわ、めちゃめちゃあるけど、あるっていうか、その防水ケースだな、スマートフォン防水ケースならあるっぽい。うわ欲しい、これ。なんで欲しいかって、スマホいじるからね、お風呂でも。お風呂は手放しなよと思うでしょ。お風呂ってめっちゃめっちゃ暇、一番暇、時間を持て余したくない、ないランキング1位、お風呂時間防水ケースしかないわ。お風呂でいじったことない。本当に？私ね、お風呂あんまり、この浸かる時間がすっごいもったいなくて、もったいないっていうか、その浸かってる間に暇すぎて、うわなんかしたいっていう衝動に駆られるから、使ってる間は結構映画見たりとかしてるんですよ。ドラマ見たり、ディズニープラス見たり、そのネットフリックス見たりが大体ですね。だからいじるっていうよりかは、その映像を見たりとか YouTube 見たりとか、その隙間時間に使うことが多い。まあ、本を読みたいけど、やっぱり本ってさ、なんかやっぱりさ、シワシワになっちゃったらちょっと悲しいし、そこまでシワシワにしてまで読みたいってわけでもないから、だったら映像みたいみたいなね。
汚せないですか。結構だからぬるま湯でずっと使ってる感じです私は。てかまずお湯をあんまりためないんですよ。お湯ためる時間がまず長い。でも使ってる時間がとお湯をためる時間がその割に合ってないっていう点から結構あのめんどくさ。え、だってお湯ためるのにさ、まずゆっくり割合調節してゆっくりためるとして、まあ、10分もかかんない、10分ぐらいかな、まあ、お目に見て。で私さ、あの自分が浸かる水も大切にしたいから、なんかその蛇口に浄水器つけてるんですよ。そう、やっぱり綺麗なお水で入りたいじゃん。ただ浄水器つけたらもう遅いよね、ちょっとだけみたいな。そうそう、けどやっぱり綺麗な水で入れるから、もうなんかお湯ためるときはね、意を決してお湯をためてる間に洗濯物を片付けたりとかね。そのでしかも私映像見てるだけだったらそれでもまだ時間がもったいないなって思うんですね。だからそのお風呂のさ、浴槽じゃない、このこうあってここに乗せるやつを持ってるんですよ。乗せるやつを作ったの自分で。すごくないとかって、まあ、作ったんだけど、なんかさ、やっぱ市販のやつって結構さ狭かったりするの。でもかといって蓋レベルででかいのは欲しくないんで、邪魔やん。だから作ったのね、アクリルプレートに穴開けてそこに磁石つけて、で浴槽のさ壁が磁石化してるからそこにカチッてつければもう動かないわけよ。で動かないから、あ、来たと思って、こんぐらいので、まあ、ちょうどいいサイズのさ熱作ったんですよ。でそこにこの iPad を置いて、しまいにはやっぱりずっと使ってると水分が飛んでくから、お茶とあとおつまみっていうか、なんて言うんだろう、例えばフルーツとか、いやそういう時にしか食べれないからさ、フルーツとかって美味しく感じるやん。なんでもフルーツ私食べたいんだけどさ、いっぱい食べれない人なのね、水分が多いなってなるから。フルーツお茶、あと何やろ、何があるかな、何食べてたっけ私、フルーツとかお茶とか、まあ、それこそなんかお菓子とか食べちゃう。全然おしゃれなお風呂生活いいでしょう。そんぐらい充実させないとさ、お湯をためた時間を補わなければならないのよ私の中で。そうだから、お湯をためるんだったらもう思い切ってお風呂楽しもうっていうね。そう、ひっくり返します。まあ、ひっくり返ったところでお風呂だからいいかなみたいな。そう。
そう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 。ラッシュは使ってしますよ。そうそう。だからお風呂生活を有意義に過ごしています。でも大体はお風呂、やっぱりそんなの子って髪スキンケア時間がマジで長いのね。わかんないけど、最近は男性もやっぱりケアするからさ、わかんないけどさ、トリートメントをして、ある日はスクラブをしてで、しかも髪も長いし、私量多いからもうなんかシャンプーもトリートメントもめんどくさいみたいなね。そうなんですよ。で、結局そのなんか風呂に入るの、風呂をためるのがとか浴槽に入るのがめんどくさいとかじゃなくて、ただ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 めっちゃ疲れるんですよ、お風呂って。そうだからね、疲れてお風呂上がるみたいな。そう、ずっとこうこうやってってこうやってってって言うから、やばい、マジでお風呂疲れる。だから世の中の女子は、うわー、お風呂めんどくさーいって言うわけね、みんな。そう、工程がマジで多いのよ。そうでしょ、みんな。彼女とかさ、奥さんとかさ、知り合いの女の子とか言わない？あー、お風呂めんどくさいなーって。っていうのは、労力をめちゃめちゃ使うから。そうなんですよ。それ以外にもいっぱいやることあるしさ。お風呂の中っていうだけでも、ね、そうだよ。もっともっと今言ったこと以外にも知れることあるし、トリートメント一丁やって、トリートメントをやって5分待つとかね。大変っすよね。ってなったら私はまだね、楽な方なんでしょうかね。もう適当なんで、効率重視効率重視。トリートメントで置いている間に体と顔を洗ってしまう、ね、効率重視です。1時だ1時だ。あら、つむじかぜさん、キノコありがとうございます。これ言ったっけ。そうなんですよ。
月曜日って疲れるよね。私は月曜土曜日曜関係ないんだけどさ、みんなにとって月曜日ってめっちゃ疲れるよね絶対。ってすごく思う。疲れてはいるんだけどさ、やっぱりさ、月曜が地獄で金曜が降りが天国。あ、オムライさん、キノコありがとうございます。私も疲れちゃってるから、そりゃみんなも疲れるよね。私何時から始めてるかな。やばい、今日マジで眠いかも。終わろうかな。普通に寝ちゃいそう、配信で。23時27、1時間ぐらいしてるってことじゃん。じゃあちょっと今日は終わらせていただこうかな。中3ゆきたん、32やめ、31やまぱるさん、10位まさかずさん、9位べるちゃんかいちゃさん、8位サリンクさん、7位48さん、9位ちが、6位つむじかぜさん、5位オムライスさん、4位えんじゅさん、3位しぽさん、2位あむねさん、みさか最高、1位まひよちゃんでした。ということで終わります。おやすみなさーい。バイバーイ。